こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回もですね、週に1回の緩めの動画を皆さんにお届けしたいなというふうに思っています。通常だとユニクロだとか GU のアイテムをおすすめしたりだとか、あとは30代40代の男性にはこの5つが似合うみたいなテーマをですね、皆さんにお届けしてるんですけども、そういった気合の入った感じの動画ではなくて、もうちょっと緩い感じで、これはそんなに多くの方からの需要はないかもしれないけども、おしゃれをする上で結構重要な考え方だよねというものをですね、一つテーマを選んで皆さんにお届けができたらなというふうに思ってます。これ実は隠れた人気企画でもあって、結構コメント欄にぎわうので、ぜひ皆さんも参加していただきたいなと思ってるんですが、今回のテーマなんですけども、ショップ店員さんは敵かそれとも味方かというテーマで動画をお届けしてみたいなというふうに思ってます。ちょっとですね、前置きで前回の動画もちょっと皆さんには改めてチェックしていただきたいんですけども、アパレル業界の人っていうのの知識だとか考え方だとか、そういったものにはある程度注意が必要ですよということをですね、お伝えさせていただいたんですね。それは僕自身の反省も込めてお伝えした内容なんですが、僕らファッション業界だとかアパレルに関連している方というのは、おしゃれというものにですね、もうめちゃくちゃこうのめり込んでいて、情報もマニアックになりがちなので、そういったものをですね、全部真に受けてしまうと、意外と普段ですね、着る上でなんかちょっとこう流行に寄りすぎてしまったりだとか、あとはなんかこう変わった感じに見えてしまうことも少なくないので、このあたりはバランスを取りながら情報を取っていった方がいいですよというような、僕自身の反省も込めてお伝えした動画だったんですけども、その内容とも結構今回は関連してくるんですが、僕たちにとって最も身近なファッションの専門家であるショップ店員さん、この方々が果たして敵なのか味方なのか、このあたりについて僕はちょっとしっかりとお伝えしたいなと思ってるんですけども、僕ら世代って、見ていただいている方はですね、30代の方とか40代の方が多いかなと思うんですが、僕らが10代後半とか20代の頃って、お店に行くと結構店員さんの接客もぐいぐい来る系の方が少なくなかったかなと思うんですね。本当にね、僕は10代後半、15、6ぐらいからファッションが好きでいろんなお店回ってたんですが、結構ですね、推し強かったですね、あの時代は。本当お店に行ったらもう早速店員さんが来て、もうおすすめについてこう説明してくれたりだとか、本当にグイグイ来てくれたので、それがありがたくもあり、なんかちょっとこう気が引けてしまうようなところがあって、少し苦手意識も僕自身はかつてはあったんですね。というのも、なんかこれも本当に人によると思うんですけども、買わなかった時に急に態度が冷たくなったりだとか、そういうこともね、少なくなかったんですね。今に比べるとだいぶですね、推しが強かったので、そこら辺はね、僕自身も苦手意識があったりするんですね。で、見ていただいている方の中にも、どうしてもそういうイメージが未だにお持ちの方もいらっしゃるかなと思うんですが、じゃあ今はどうなのかというと、僕はもう日常的にいろんなお店を回っているんですけども、そういったグイグイ系の接客って今はですね、もうかつてに比べるとだいぶ減ったなと思うんですね。もう接客において嫌な思いをしたってことはそこまで多くはないんですね。というのも、僕自身、スタイリストをやってますが、普段お店行くときには僕がスタイリストかどうかは店員さんからしたらわからないわけなので、一般の人間として言ってるわけなんですけども、そんなになんか嫌な接客をされるっていうこともないし、高圧的なことも本当に少なくなったし、あとは商品買わなかったときにもなんかそんなに嫌な態度を取る人って本当にね、減ったと思います。今でもゼロではないですよ。たまに食らうことはあるんですが、かつてのような状況ではないかなと思うので、かつてのこうアパレルショップの店員さんのイメージというのは一度リセットしてもいいかなというふうには思ってるんですね。そんな感じで、この敵か味方かという二択においては少なくとも敵ではないということは僕はもう確定かなとは思ってるんですが、あとはですね、ここから店員さんというのをうまく味方として上手にですね、付き合う方法についてお話をしたいなと思ってるんですが、なんかね、店員さんっていうとやっぱり前回もお伝えした通り、もうファッションの知識だとかセンスにおいては一般人とはもうまるっきりかけ離れていて、本当にプロ中のプロなわけなんですね。
ですので知識も豊富だしセンスも豊富なので、こういった方って自分の身の回りにはほぼほぼいないと思うんですね。ちょっとおしゃれぐらいな友達はいると思うんですが、店員さんほどのレベルの方はいないと思うので、こういった方々の知識だとかセンスをうまく活用しないのはめちゃくちゃもったいないと思うんですね。ですので皆さんにはどんどんですね、店員さんに質問を投げかけてもらいたいと思うんですね。店員さんとのやり取りの仕方としてよくあるのは、お店に行って何気なくいろんなものを見てると、店員さんが近くに来てそれは何々でという説明をしてくださるというパターンが多いかなと思うんですが、その結果別にこれそんなに欲しくないんだけども熱烈なこうアピールが始まったなと思ってちょっと気が引けてしまうということも少なくないかなと思うんですが、僕自身はですね、どういうふうに店員さんと向き合っているのかというと、なんかこれ気になるなというものがあったらその店員さんに自分から話しかけて、これはどういったものと合わせたらいいんですかとか、これはどういった特徴があるんですかっていうのを聞いてみたいだとか、あとはもう最初から例えばですね、T シャツが欲しいなと思った時にはもう店員さんにいきなり声をかけてしまうんですね。ベーシックで使いやすい、グレー系の T シャツを探してるんですけど、なんかいいものありませんかっていうふうに聞いてしまうんですよ。そうすると店員さんはたくさんある商品の中からそのもうリクエストに応じたアイテムをズバッと持ってきてくれるわけなんですね。お店って広いのでやっぱりね、その中から商品探すのってめちゃくちゃ難しいわけですよ。ですので自分でつい探してしまいがちなんですが、そこはもうファッションのプロであって、なおかつショップのアイテムであったら店員さんがもう一番知ってるわけなので、もうこちらからピンポイントでもう質問を投げかけてしまえばちゃんと明確な答えを出してくれるわけなので、もう専門家として、もうなんならスタイリストだと思って店員さんをうまく、こういう言い方してしまったらちょっと申し訳ないですが、店員さんをうまく活用するというのが僕はですねすごくいいかなと思ってます。で、僕自身もスタイリストとして日々いろんなお店を回ってるわけなんですが、やっぱりですね、そのお店にどんなものがあるのかはですね、僕よりも店員さんの方がよく分かっているので、僕はどんどんですね質問を投げかけるようにしてるんですね。例えば今売れてる T シャツは何なんですかとか、なんかある程度トレンド感があるんだけどやりすぎてない T シャツとかってどんなものがありますかっていう形でいろいろと質問を投げかけるんですね。そしたらもう本当にいろんなものを提案してくれるわけで、その中から選んだ方がはるかに早いわけなんですよ。もう膨大な商品の中から物を探すというのは本当にね、一般の方だと一苦労だと思うので、そこはショートカットする本当のプロの意見というものをうまく活用するというのはすごく重要だと思うので、この店員さんとの関わり方はものすごく重要かなと思うので、ぜひ頭の片隅に置いていただければなと思ってます。もうなんとなくなんかこうお店を回るっていうのはあんまり良くなくて、ちゃんと今日はこれが欲しいっていうものを明確にしてから行くのが絶対にいいと思うんですね。先ほどから言ってる通り、もう今日はもう何としても半袖のシャツを買うんだというようなイメージを持っていけば、それを最初から店員さんに伝えてしまえばいいだけで、そうすれば本当に時間短縮にもなるし間違いのないものが簡単に手に入りますので、皆さんにはチェックしていただけるといいんじゃないのかなというふうに思ってます。もう本当に今回ですね、敵か味方かという二択なんですけども、僕は敵にするのはあまりにももったいないと思っていて、もう本当に味方として自分のですね本当に良いアドバイザーとして店員さんと良い関係を皆さんには築いていただきたいなと思ってるんですね。この二択を間違えてしまうとどうしてもですねおしゃれになる速度というのが遅くなってしまって、うまくですね店員さんとの関係性が築けるようになると一気にセンスというものもですね伸びやすくなるかなと思いますし、おしゃれの速度というのは加速するかなと思うので、僕の動画を見ながらこのアイテムがいいなと思ったら店員さんにそのアイテムを伝えながら一緒に探してもらうだとか、またはそのアイテムがご自身には似合わなかったりする場合もあったりすると思うんですね。サイズ感の違いだとか雰囲気の違いでそれ自体がちょっとまた合わなかったりする場合も、店員さんのセンスでそこをちょっと調整してもらうこともできたりするので、ぜひ皆さんにはですね僕の動画を一つの軸としながら、あとは店員さんとの相談の中でぜひご自身に合ったものをですね調整しながらファッションというものを高めていただければなというふうに思っています。僕自身もですね結構店員さんとのやり取りというのがかつては苦手だったんですが、
今ではですね本当に店員さんの意見というものを大事にしていまして、いつもですねいろんなものを聞いてたくさん情報を与えてもらって僕自身もセンスを磨かせていただいているので皆さんもですねぜひ身近なプロである店員さんの意見を活用しながらファッションというものをですねより楽しんでいただければなというふうに思っています。はい、ということで今回の動画では店員さんは敵か味方なのかというテーマでお話をさせていただきました。これからもですねこちらのチャンネルではですねなるべく分かりやすく皆さんにファッションの基本をですねお伝えさせていただきたいなと思ってますし週に一度ぐらいはですねこういった緩いテーマでお話をしたいなと思ってますのでぜひですねコメント欄に感想だとかこういったテーマについて話してもらいたいということがあれば書き込んでいただければなというふうに思っています。以上スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。